吹先輩、おはようございます。おはよう、あやちゃん。ほら、言ってしまったわね。今日はあやちゃんのお誕生日だし、お祝いの言葉をと思ったのに靴を履いてる。出かけるのかしら。あやちゃん、どこかに行くの？はい、学校や神社、大橋など、いろいろな場所に感謝の気持ちを伝えに行こうかと。感謝の気持ち、学校の先生とかに？お世話になっている皆さんへの感謝はもちろんなのですが、いつも暮らしている場所にも感謝の気持ちを伝えたいと思ったので。あやちゃんらしい素敵な考えね。ありがとうございます。一年に一度のお誕生日を今年も無事に迎えられたこと、しっかり感謝してきます。そうだ、そのお礼参り、私も一緒に行っていいかしら？もちろんです。でもどうして？私もお礼を言って回りたくなったのよ。あやちゃんが無事お誕生日を迎えられたことへのね。芽吹先輩、嬉しくてなんだか心がポッとしてしまいました。私も嬉しそうなあやちゃんを見ていると幸せな気持ちになるわ。そうだ、大事なことをまだ言っていなかったわね。大事なこと？あやちゃん、お誕生日おめでとう。これからもずっと一緒にいてね。